チャンネル登録者数2022年に行くまで毎日茨城の豆知識をアップする。どうもオスペンギンの山中隆俊です。さあというわけでございまして、こちらは、チャンネル登録者数が2022人になるまで、毎日茨城の豆知識を、このチャンネルでアップしていくという企画でございます。というわけで今回の豆知識はこちら。茨城面白研究所。さあ今回私がご紹介する茨城県の豆知識は、ひたちなか市の縁起の良さについてでございます。実はですね、ひたちなか市はですね、縁起が良すぎる市町村なんですね。というのもですね、多分前にもデルケさんの豆知識だったと思うんですけども、干し芋神社というのがあったりして、干し芋が手に入るみたいな、あと干し芋自体が金色で小判にも見えることから、なんか特に縁起がいいみたいな、そういうのはあったと思うんですけども、それだけじゃなくてですね、実はですね、電車の勝田駅というのもあるんですけれども、その勝田駅もですね、実は縁起がいい駅でございまして、その昔1984年ですね、夏の甲子園大会、野球の夏の甲子園大会で、取手二高の、野球部員の皆さんがですね、ちょっと勝田って名前が勝ったってなってるから、縁起がいいんじゃないかということで、部員の皆さんがその勝田駅の切符を持って戦ったんです。するとですね、その取手二高、実はその84年夏の甲子園全国制覇したんです。というわけで、そこからですね、もうとにかく勝田駅の切符は縁起がいいぞという噂が広まり、結構いろんなね、受験だったりとか、そういうね、大事な部活の大会だったりするのがあると、勝田駅の切符を買いに来るという方も増えていったというのが実はありまして、ただそれだけでもないんですね。実は勝田駅の近くにですね、ひたちなか海浜鉄道港線という、電車の駅でですね、同じひたちなか市内なんですけども、金上駅というのがありまして、これはもうシンプルに金に上で金上駅、これはもう金運を上げる駅ということで、これまた縁起がいいということですね。実はもう現在ひたちなか市の、ところではですね、勝田駅、金上駅間の切符を縁起が良い切符として発売してるんですね。これ実は150円で勝田駅か、中港駅で購入することができます。そのぐらいもうひたちなか市はとにかく縁起がいい市だということでございます。悪いことが続くなみたいな方はぜひひたちなか市に引っ越してみてはいかがでしょうかと。なるほどですね。僕らもね、その切符持ってるんですよね。あ、そうですね。はい、もうちょっと今手元にないんですけど、はい、だからぜひね、それを持ってずっとそれもスタジオに飾ればいいのか。あ、そうですね。そしたら僕もチャンネル登録者数増えない。チャンネル登録者数が増えないのって、その切符なくしたからなくしたからじゃない。買いに行こうよ。ないならないでさ、そうだね、本当に飾っときたいわ。そうしよう。もう本当に本当にだよ。